就活をちゃんとやってる組じゃなくて、うんうん、一番最初のランクで100万前後だったと思うんですよね。それは初任給というか1年目、初任給1年目で戦略やりたいっていう人と能力があれば入るチャンスがあると、そうですね、いうんですかね。今回視聴者限定で無料で転職相談乗れる機会を提供いたします。ぜひですね、概要欄の方から応募してみてください。数には限りがありますので、お早めに皆様の挑戦お待ちしております。はい、皆さんこんにちは、トップスのサスケです。チャンネル登録、ベルマークのクリック、誠よろしくお願いします。ということで本日もスペシャルゲストに行きたいと思います。こんにちは。こんにちは。じゃあ和田さん、自己紹介お願いします。はい、2013年にアビームコンサルティング入社しまして、うん、その後に BCG に行って、今は株式会社ワンダーキャメルという会社をやっております、和田と申します。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ということで、じゃあコンサル、まあ、トップのコンサル2社経験して起業ですかね、須田社長。あ、そうですね、はい、起業しました。ちなみに大学はどちらですか？大学は上智大学です。あ、なるほど、はい、上智出られて、はい、アビーム、BCG、起業ということで。そうですね、まあ、相当キラキラしたキャリアでございますが、いえいえ、全然、はい、まあ、そんな和田さんとは今日は、まず本日の動画でアビームについて深く掘る動画を撮って、はい、次回の動画では BCG について詳しく聞く動画を撮っていきたいと思ってます。はいはい、でまずアビームなんですけども、うん、アビームは、そもそもどういった背景で選ばれたんですか、就活なんかに。そうですね、私あまりその就活をちゃんとやってる組じゃなくて、うんうん、もう僕ずっと大学時代は軽音とあと麻雀がすごく好きで、はい、麻雀プロ試験を受けたりとかもしてたんですけど、そんぐらい好きで、もうずっとやってたら結局外資の就活とか終わってて、うん、でそれで日本の会社でコンサルいくつか受けたいなと思って、うん、アビームとあとベイカレさんとか、うん、その辺を受けさせていただいて内定いただいたので入ったって感じですね。はい、結構大学生活を謳歌されて。いや、そうですね、もう遊んでばっかり。はい、でも軽音とその麻雀っていうと本当にやりたいことをやってっていう。そうですね、はい、それがすごく楽しい。しかも麻雀はプロレベルと。いやいや、もうめちゃめちゃ楽しそうですけども、まあ、そこで僕もちょっと気持ち分かるのが、僕自身就活の時気づいたら外資をほぼ終わってたんで、あ、そうなんですね、ちょっと同じ境遇かもしれないですけど、そこから受けられるところの中で行きたかったところは日系のコンサルだったんで、そうですね、コンサルだったと、はい、いうことかなと。はい、で最近は結構その、まあ、社会人の視聴者が多いので、うん、特にこう社会人になってからの話をここから聞いていきたいと思うんですけども、アビームの中では、まあ、どんな仕事をされてましたか？アビームはですね、アビームコンサルティングって SAP っていうシステムがあるんですけど、うん、その大企業向けの基幹システムなんですけれども、はい、そちらの導入が強くてですね、うん、その SAP を導入する時の、まあ、導入コンサルっていうんですけども、うん、そういった仕事を主にやっておりました。それはコンサル全体見た中でも、はい、アビームの特徴として、うん、SAP が多い。そうですね、強い。やっぱ強いのはアビームさんとアクセンチュアさんがやっぱり強くて、うん、この2社がすごく強くて、その中でもアビームがやっぱり結構強くて、うん、はい、強みですね。なるほど。じゃあアビームに入社すると新卒だろうが中途だろうが、うん、SAP に関わる確率は高い、比較的可能性としては高いですね。一応そのドメインとしては戦略とか、うん、あと業務改革とかもあるんですけど、うん、やっぱりボリュームとしては ITSAP がやっぱり多いかなっていう感じがします、うんうん、はい、なるほど。じゃあ領域としては一応全て網羅はしているけども、そうです、一番強みは完全に ITSAP と。そうですね、はい、結構そのコンサルってやっぱ戦略に憧れを持って入る方とかって、あ、なるほど、多いイメージがあって、はい、戦略みたいな人って、うん、まあ、最近 IT 人気できてるかなと思いつつ、はい、まだまだあるなと思うんですけど、当時はなんか戦略やりたいみたいなのなかったですか？そうですね、そもそもあまり詳しいというか、うん、戦略とか業務とか IT っていう違い、そんなにあまり分かってなくて、当時、まあ、就活も途中で始めたに近いですもんね。そうですね、うん、もう就活始めるのがすごい遅かったので、情報収集も全然できてなくて、うん、まあ、その中でやっぱりやっていく中で、うん、コンサルってこう悩みを聞いて解決するってこと自体がすごく楽しそうだなと思って、うん、で、まあ、そうですね、アビームさんがすごい良いかなと思って。うん、和田さんとしてはその顧客の課題解決に関われれば、はい、特に領域はそんなに気にしなかった、うん、そうですね、当時は全然気にしなかったです。なるほど。そこは入ってどう印象変わりました？そうですね、まあ、基本的には変わらないというか、お客さんが目の前にいてそれで困ってるっていう状況は、まあ、やはりあったので、うん、そこを解決したりとかお客さんと話しながらこう解決できるみたいなのはすごく楽しかったですね、うんうんうん、なのであんまりそこのイメージは変わりはなかったです。で実際そのやっぱりコンサルってすごく忙しいイメージがありますが、うんうん、アビームさんはどうでした？アビームは忙しかったですよ。今はすごくこう、うん、ホワイトになってるっていう話もすごくよく聞くんですけど、うん、当時はもうすごく忙しくて、うん、僕が一番やばかった時は11月から次の1月まで、うん、それメキシコだったんですけど、はい、あ、はい、メキシコでその3ヶ月ほぼ休んでないです。もう土日含めてずっと仕事したっていう。それじゃあ長期出張扱いでメキシコ行ったんですか？
そうですね、1年弱ぐらいいたんですけど、まあ、一応出張扱いで行ってましたね。で特にその3ヶ月間がものすごく忙しくて、そこはほぼ休みなく、ほぼ休みなく年末とかも、もうずっと、はい、まあ、移行っていうシステムの元々あるデータをこっちからこっちにこう移動するような作業があるんですけど、はい、まあ、僕そこのリーダーをやってて、でもう移行が全然うまくいかないんで、はいはい、もう本当に年末もずっとバーってこう仕事をしてて、もう本当に朝7時にこうバスの飲み会がメキシコのホテルから工場まで4回来るんですけど、はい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 、7時に行ってその後1回こう6時ぐらいに帰ってきて、でその後ホテルで3時ぐらいまでメンバーとやって寝るみたいなのを本当に80連勤とか相当ハードという感じしました、ね、なるほどなるほど。まあ、ちょっと今は働き方改革とかももちろんあって、今は全然そんなことないと思うんですけど、はい、コンサル全体でもやっぱりそういうのはダメだねっていう風潮あるんで、そういうことではないと思うんですけど、はい、当時は、まあ、一番の繁忙期だとそれぐらいまで。そうですね、はい、なるほど。振り返ってみてどうですか、この仕事の楽しさとか面白いみたいなところ、今は少し大変な部分も会話見えましたが、はいはいはい、あったなと思ってて、このあたりはどうでしょうか。そうですね、やっぱりコンサル私その戦略も業務も IT も全部やってるので、それの中でやっぱり IT の面白さって物があるっていうことがやっぱり良くも悪くもそこなんだと思うんですね、はい、なので実際にやっぱり物がを作ってこうカスタマイズって裏の設定とかいろいろやるんですけど、その中で実際に動く物ができた時に、やっぱお客さんに触ってもらったりとかする、あこういうの見たかったんだよとか、あこういうことできるようになったんだみたいなところで、結構やっぱり面白みというか、それで喜んでいただくっていうのはすごく楽しかったなっていう思います、コンサルって上流の仕事ほどすごく物がないというか、そうですね、まあ、設計だけ、戦略だけっていうことが多いと思うんですけど、手触り感のある物が最後、納品できるっていうところで、はい、クライアントが一番喜ぶところが見えるみたいな言い方もできるそうですね、はい、じゃ顧客に一番近いところで仕事できるコンサルという意味では、やっぱ IT とか SAP は面白いと。そうですね、はい、楽しかったです。もし差し支えなければなんですけど、給与レンジがどう推移したかも、ざっくりで構わないので教えていただけますか。はいはい、そうですね、まずはメンバーは、まあ、ざっくり一番最初のランクで、はい、大体どのぐらいですかね。今回、視聴者限定で無料で転職相談乗れる機会を提供いたします。ぜひですね、概要欄の方から応募してみてください。数には限りがありますので、お早めに。皆様の挑戦お待ちしております。もう100万前後だったと思うんですよね。それは初任給というか1年目、初任給1年目で400万か500万ぐらいだったと思います、まあでも高めですよね、比較的。高いと思いますね、で初任給でいくと当時は本当にアビームコンサルで一番高いぐらいだった、でその後シニアコンサルタントとかになると、僕確か800から900ぐらい、それ残業含めてですけど。それ何年目ですか。それはもう 4,5 年目ですかね。やっぱりしっかり上がっていきますね。そうですね、着実に上がってって、でやっぱり残業があるの で、でそのシニアコンサルタントっていうランクまではちゃんとその残業代が出るモデルなので、それでみんな稼いでるっていうか、お金を結構持ってたりしましたね。確かに、先ほど忙しいプロジェクトとかの話もありましたけど、やっぱりああいうのに入るとグッと、そうですね、やっぱり入るという部分はありますよね。そうですね、そのシニアコンサルタントになってめっちゃ残業すると、その後マネージャーに上がった時給料が下がる人もいるって言われてたぐらい、なるほど、やっぱ残業代がやっぱ大きいですね、その額が、はい、結構給与としてはすごく夢のある給与設定かなと、まあ、コンサルのイメージ通りといいますか、はい、かなと思うんですけども、さっき領域の特徴、SAP、IT が多いとかあったんですけど、他になんかアビームの特徴ってあったりしますか。結構例えば特徴チャンネルであれば、アクセンチュアのメンバーがいたりとか、まあ、他のコンサルの話を聞くこともあるんですけど、はい、その中におけるアビームさんの特徴、あなるほど、カルチャーとか人でもいいですし、他のメンバーなんですけど何かありますか。そうですね、人は僕はかなり好きですね。でちょっとそこ、2つあるんですけど、はい、で1つはまず僕当時ベイカレとアビームで迷ってたんですよ、ってなった時に、なんかアビームさんのところに、まあ、ベイカレさんもすごいよくしていただいたんですけど、はいはい、その内定の時に社員の人といろいろ会うみたいなことやってて、でそのベイカレさんの人ともいろいろ会っていろいろお話しいただいたんですけど、まあ、アビームさんにもこう話をいろんな人に聞いてて、で僕なんかこういろいろどんな仕事されてるんですかとかいろいろ聞いて、でそれ最後になんか僕の話し方と か、 なんか印象とか最後教えてくださいって毎回言ってたんですけど、はい、その時すごく心に残ってたのが、アビーム の、 そのマネージャー、当時マネージャーだった方なんですけど、いや本当に僕が君ぐらいの年代の時だったらこんなにちゃんと人とコミュニケーション取れなかった、だからこうやっていろいろ話して本当に楽しかったし、ぜひ君と働きたいと思ったみたいなこと言われて、すごく人として尊敬できるねみたいなことを言ってもらえて、なんかそのリスペクトがすごいあるなっていうのはすごく、まあ、僕的に嬉しかったですし、この会社働きたいなっていうふうになりましたね。
で、それが一つと、うんはい、あともう一つは、やっぱりこれシンプルに研修が長いんですよ、ねうんうん、研修確か私6ヶ月とかぐらいは、うんうん、その4月入社してからそれぐらいの期間あったので、うん、やっぱその期間ですごく手厚くいろんなことを教えていただいたりとか、はいはい、あと各ランクごとに確か研修がこう必須の研修みたいなのがあって、うん、その研修もしっかり受けてやっぱりそれだけでもすごく血肉になるので、うんまあ、そういったところがすごく手厚いというか本当に人を大事にする文化だなっていうのは、うん、本当に入社当時から辞める時もずっとそれは思いましたね。なるほど。軸にはやっぱこう人を大事にするっていうカルチャーがあって、ねはい、当然いい人がたくさんいるし尊敬できる人も多くて、うん、かつその人が伸びる成長するための研修制度も充実してるんで、まあ、すごく安心してコンサルタントとしてのキャリアを歩める環境というか詰める環境そうですねってことが言えそうですね。はい、まあ、長く働きたいって思う方にはすごくいいんじゃないかなと。ちなみにまあそんなビームさんなんですけどやっぱりコンサル業界の相場としては転職は多いと思っていて、はいあのどういう業界から来る人が多いのかっていうところとか逆にどういうセカンドキャリアを歩む方が多いのかっていうと、うんうん、このあたりはどうですか。そうですねやっぱりその SAP がメインのプロダクトになるので、うん、SAP をもともと触ってきた人っていうのはすごく強いですね、うんうん、で SAP って特に製造業とかだと、はい、そのモジュールというかその機能があるので、うんうん、例えば製造業でもともと SAP 使ってた人とかは、うん、それがこう転職される方っていうのはかなり多いイメージですね。あなんか製造業かける SAP からの転職が多いですね、はい、でその後のキャリアっていう意味だと、うんまあ、まずコンサルファーム他のコンサルファームにいる行くっていう方がかなり多いですね、まあ、私もそうですし、はい、まさにそうですね。そうですね、はいうん、私以外でもそのビッグ4とかアクセンチャーさんとか、はい、そういったところ転職して、はい、SAP やられる方もいますし、うん、ちょっと SAP で違うことやりたいから、うん、DD とか、はい、M&A やりたいとかなんかそういった方も結構いらっしゃいます、ねうん、なるほど。結構そこのコンサルが絶対多いんだろうなと思ってたんですけど、はい、和田さんみたいに、うん、要はそのティア1の戦略コンサルといいますか西島、はい、キゼ、ペインみたいな方と、はいビッグ4とかアクセンチュア、はい、総合コンサル系の方はどういう特徴の違いがあるんですか、うん、そうですねまず比率から言うとやはりビッグ4とかの方が行きやすいのかなと思ってて、うんうん、でなぜかというとそっち SAP やってるんで、はい、SAP 強い人そのまま SAP やれるよって言って転職するんだったら、はい、ビッグ4とかアクセンチュアの方が絶対行きやすいはずです、ね、より直接的に、はいアビームでのキャリアを生かせる。そうですね、うんでその MBB とかは本当に戦略なので、うん、SAP メインだとやっぱりやってないので、うんまあ、そういったところでシンプルにその例えば戦略考えの好きとかロジカルシンキング強いとか、はい、もう少しその上流をやりたいっていう明確な思いを持ってる人は、うんまあ、そっち行くっていうことだと思います。なるほど、うんまあ、多分かけることのポテンシャルがないといけないところだと思うんですけど、いやいやまあ、やっぱりそこは厳しく見られますが、うんまあ、まず思いがあって戦略やりたいっていう人と、ねはい、能力があれば入るチャンスがあると。そうですね、いいですかね、はい、ということで、まあ、聞けば聞くほどすごく魅力のある会社だなというのは伝わってきたんですが特にどんな人におすすめですかアビームは。そうですねまずやはり、うん、SAP というプロダクトをよく知ってたりとか、うん、やっぱ機械というか IT にやっぱり強いっていう人がまず大きい特徴として求められるスキルというか、うん、かなっていうのが一つ思うの、うんうんとあとはやはりその成長意欲があるというかいろんな研修とかもかなり制度としてもしっかりしてるんですけど、うん、ただ自分としてやっぱりそれを取りに行くっていう姿勢がないと、うん、やっぱりどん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 こう上に上がっていくって難しいのかと思いますので、まあ、コンサル全体に言えることですけども、はい、やっぱりその成長意欲ある方っていうところは非常に大事かなというふうに思います、うんうん、ありがとうございます。まあ、その IT、SAP というところの領域の特徴もそうですけど、はい、やっぱ成長意欲のある方っていうのはボトムみんな持っているし、うん、必要になる要素なのかなと。そうですね、はい、ありがとうございます。ということで今日はアビームについてたくさん聞いてきたんですが、まあ、今日の動画を見てですねアビームに興味を持ったとか、まあ、転職に興味を持った方とか現職に悩める方はぜひ特集今無料でケア相談引き受けておりますので概要欄から覚えいただければと思います。で和田さんからも最後一言皆さんにいただきたいなと思うんですがいかがでしょうか。本日は見ていただきありがとうございました、私ツイッターをやっておりまして、起業家のリアルであったりとかあとコンサルの業務でこういったことあるよねみたいな話をつぶやいているのでもしご興味ある方はぜひフォローお願いします。ありがとうございます。和田さんのツイッターめちゃめちゃ面白いので概要欄に貼っておくのでぜひぜひ皆さんフォローいただければと思います。はい、ということで次回のところでは BCG について深く聞いていきたいと思いますので、はい、引き続きよろしくお願いします。よろしくお願いします。ありがとうございます、はい、それではまた皆さん次回会いしましょう。 See you next time. バイバイ。最初の入ってからもう 3,4 ヶ月はもう毎日のように詰められてですね、まあ、本当に大手の会社皆さんが本当に名前を知ってらっしゃるような会社の本当に役員レベルとか社長がですね熱量高くこう議論ができるんですね、うんうん、メンバーレベルではだいたい1万
班ぐらい。今回視聴者限定で無料で転職相談乗れる機会を提供いたします。大手からベンチャーまで幅広く300名以上支援実績のある優秀なコーチングスタッフが担当いたします。20代から30代で転職に挑戦してみたい皆様が対象になっております。転職活動の進め方がわからない、現職にモヤモヤしている、転職に興味あるんだけど自分のスキルに自信がない、このチャンネルに出てくるゲストみたいなキャリアが歩みたい、こういった思いや悩みを抱えている皆様はぜひですね、概要欄の方から応募してみてください。数には限りがありますので、お早めに皆様の挑戦お待ちしております。